ジャッジアイズか。ジャッジアイズ2回目か。新谷がよく電話で話してるけど、すいません。いやでもオラで止めてるよ。きしょ、ほらボケかすまで言ってないのはこれは止めてはいるでしょ。これはまずいと思って即座にすんませんって謝ってるからね。すんませんまでめっちゃノータイムだったな今の。新谷がよく電話で話してるけどな、すんません。すんません。すんません。